僕の生徒がですね、偏差値 97.3 取りました。大きく分けて3本ルートがあると思ってください。物理の教え方っていうのが最もこう受験的だと思います。どうも、篠原です。今回は物理の受験戦略ということで、物理ってどういう風に勉強していけばいいのかということについてもう全て話していきたいと思います。もうこれでやってもらったら物理大丈夫ですよというところですね。なぜ物理大丈夫だと言えるかというと、こちら僕の生徒がですね、偏差値 97.3 取りました。いや、もう偏差値 97.3 だったら大丈夫でしょうというところで、まあこれから話すことをきっちりやっていただけたら、万人がこれを取れるかというと怪しいですけど、これぐらいは狙えるんじゃないですかということで、これから話すことをやってみてもらえたらと思います。ちなみに、まあ僕の方でこんな感じで偏差値 97.3、 この生徒この後早稲田に進学したんですが、こんな感じで成績を上げている篠原塾っていうのをやっています。興味があればまず僕の方で無料電話相談っていうのをやってるんで、この LINE の QR コードを読み取っていただいて、スタンプ送ってくれたらそこから予約制で電話相談やってますから、まずはこれ申し込んでみてください。ではとりあえずステップ0からいきたいと思います。ステップ0、物理化学選択か化学生物選択かを決める。正直まず物理って受験で絶対使わないといけないか、まあもちろんそういう大学もありますが、一方で使わなくてもいい人も多いと思うんですよ。それこそ東大を受ける、京大を受けるっていう場合、物理から逃げることもできますよねっていう場合で、物理を本当に選ばないといけないかというところになります。で、正直言って物理という学問というか教科はですね、もう才能が必要です。才能がないやつは何ぼやってもできなかったり、めちゃくちゃやってるのにちょっとしか成績が上がらなかったりしますね。一方で才能があるやつっていうのは、一応聞いて10を知るはないですけど、まあ1を聞いて1は知れるわけなんですよ、そういう人っていうのは。だから、あ、なるほどなと。で、こういう風にやっていって、あれ、ここわかんないなと思って聞いて、あ、まあそういうことかなと思いながら、まあ、わかるところもあればわからないところもある。でもまあ、それでもまあまあまあって言って、次につなげていって、まあ最終的にはわかるようになるっていう人。まあ、こういう人は物理の才能、センスがある人ですね。こういう人はね、もうやっぱり能力がありますから、物理選択でいいんですけど、物理しんどいと。正直、物理基礎勉強しててしんどい、もう勘弁してくれと思ってるんであれば、もういいんじゃないですかね、物理選択じゃなくてもというところになります。だから今物理が好きで得意で、それで受験で使おうとも思ってる、これだったらいいんですけど、嫌だと、嫌いだ、あんまりやりたくはない、でも理系だしなということで、物理いやいややらないといけないのかなと思ってたら、そんなことないよと、生物でいけるんじゃないかということを考えてみてほしいんですね。もう一回言います。物理は才能があります。で、この才能というものは後天的にはどうにもなりません。もう先天的なものです。あるいはもうすでにこれまでの十何年間受けてきた教育がもう決めています。あなたは物理選択かどうかも決めてますんで、才能ないやつがやってもダメですからね。才能がないなと思うんだったら化学生物にしてください。ちなみになんですが、化学生物選択と物理生物選択に関してどっちがいいのかみたいな話に関しては、動画の後半で全部まとめて話しますんで、よかったらそちらまで見てみてください。では物理選択に決めたという方、ステップ1は何かというと、こちら、物理基礎を勉強する。まずはですね、やっぱり物理基礎から勉強する必要がありますということで、物理の勉強というのは大きく分けて3本ルートがあると思ってください。1つが河合塾のルートです。2つ目が学校指定教材のルートです。3つ目が漆原先生のルートです。この3つのルート、どれを選んでも正解足りうるんですが、どれを選びますかというところになるというところですね。まずですね、河合塾のルートで言うと、こちら物理のエッセンスという本がありますが、これね、正直あんまりおすすめしません。なぜかというと結構難しいんですよ。物理のエッセンスってなんか基本教材って扱いをよく受けるんですけど、まああんまりおすすめしないですね。河合塾のルートっていうのはこの後ステップ2以降で爆発的な力を発揮するんですが、ステップ1ではちょっと選ばない方がいいのかなというふうに思います。一番おすすめなのがこちら、学校指定教材を使っていくっていうルートですね。リードアルファ物理基礎ですね。あるいはセミナー物理基礎、あるいはですけどリードライトノートとか、こういうまあ学校でよくもらうような教材あると思うんで、まあこういう教材を使って勉強していくというのがいいと思います。まあこのルート選択できる人は、基本的に学校の授業が進みが早いとかね、学校の先生信用できる、授業が面白くて、もう人柄としても頼りになると、まあそういう先生だったら学校でもらったやつを粛々とやっていく、まあこれでとりあえず物理基礎は大丈夫ですので、学校でもらったらこういう教材やってみるのがいいかなと思います。ただ学校でちょっとあんまり頼りにならないなという場合は、例えばこちら書き込みサブノートですね、こういった教材を使ってみるのもいいんじゃないかなと思います。まず3つ目が漆原先生のルートということで、この面白いほどわかるを使って勉強していくのがいいかなと思います。まあ正直ですね、この漆原先生の面白いほどわかるを勉強した上でも、できればセミナー物理とかそういうのはやった方がいいんですが、まあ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 難しいということであれば、まあまあまあこの後のこともありますしね、今の現状に合わせてそのセミナーをやるべきかどうかちょっと変わってくるかなと思いますね。
折島先生というのは物理系では多分トップの先生でおられると思いますし、教材としても分かりやすいというか面白いというか、誰でも再現性があるように解けるというようなやり方を目指しておられますので、言うならば一番最初の才能ないやつ物理やめてくださいっていう話だと思うんですよ。でこれはもう正直今21世紀のこの令和の時代の教育の限界なんですけど、多分漆原先生それを打破しようとしてらっしゃる。どんなに才能がなくても絶対にできるっていう教育を多分目指しておられるんだと思います。なので教材としては非常に分かりやすいですが、ちょっとね王道じゃないんですよ。もう漆原先生が今作ってる道が今後王道になるかもしれませんが、ちょっと今の段階、令和の段階だとこれが王道ですというルートではないですね。なのでまあ漆原先生の本読んでみて合う人いるんですが、合わない人もいます。なのでまあ学校指定教材というか学校の方が頼りにならないということで、まあ独学でやるしかないかと思った時に漆原先生のルートをみんな頼るんですけど、合う人と合わない人がいるということはとりあえず分かっておいてもらえたらなと思います。これがステップ1ですね。物理基礎を勉強していくというところになります。物理基礎だけだっていう文系の人はもうこれパパッとやってもらったらもう楽勝なんで、サクッと終わらしちゃってください。で、理系ですね。理系でまあこれから物理に入るっていう人、完成度なんですが、目標で言うとまあ物理基礎一通り勉強しましたよぐらいで、公式整理できてます、基本的なところはバッチリですというぐらいでまあいいかなと思いますね。それ以上やるよりは物理行った方がいいんで、ある程度固まったぐらいでちょっとなんかモヤモヤっとしてるところあるけどまあいいかぐらいな感じで次に進んじゃってください。では続いてステップ2いきたいと思います。ステップ2は物理の勉強をスタートさせる。先ほど紹介したように、3つありますと、河合塾のルート、蛇行指定教材のルート、そして漆原先生のルートがあるという話をしました。で一番わかりやすいので漆原先生3つ目のねルートから行かせていただきたいと思います。漆原先生の教材で行くんだったら面白いほどわかる、これでまず勉強しましたと、一通り勉強しましたねっていう風にやっていただいた後、明快開放講座ですね、こういうのがありますので明快開放講座で勉強するのが一番いいんじゃないかなと思います。僕の記憶が正しければ確かね99台だったと思うんですけど、まあ100台ぐらい問題が載っていて、物理で典型的な問題のパターンこうですよねと、でそれに対して漆原流ではこう解くんだよっていうことをまあ紹介している、そういう本になります。非常に問題としては分かりやすいですし、回答解説も分かりやすいで丁寧なんですが、面白いことを一通り勉強している状態じゃないとちょっと厳しいかなと思いますね。いきなりこれを勉強してやるっていうのはちょっとしんどいんじゃないかなと思います。続いて河合塾のルートで行くとしたらこちらですね。物理のエッセンスですね。物理のエッセンスはまあ非常にいい教材です。よくまとまってますし、本当に重要なところ聞かれたら困るなっていうところは結構聞いてくる。で問題数がちょっと多いんですけど、1問あたりはそんなにすごく重いわけではないんですよね。本当に大事なことだけこうスパンスパンと聞いてくると、河合塾の物理の教え方っていうのが最も洗練されてるというか、最もこう受験的だと思います。なので最高効率で勉強していくっていうんだったら物理のエッセンスを使った河合塾のルートがいいんじゃないかなと思うんですが、物理のエッセンスはいい教材なんですけど、問題点が一つあって何かというと、素人がやれるもんじゃないんですよ。普通にその物理がちょっと苦手だなっていう人が入門教材だからと思って河合塾のエッセンス買ってきて家でやったら痛い目見ます。わけがわからんと。で答えが薄っぺらいんですよね。先生に教えられながらやるんだったらいいんですけど、自分で家でやるのは無理ですね。これはやめた方がいいと思います。なのでまあ正直物理のエッセンスに関しては結構難しいんですが、ただもう受験的には洗練されてるんで、一番理想の形で言うと学校の先生がすごい優秀だと、授業がすごい分かりやすくて丁寧で授業のペースも早いと、その先生が物理のエッセンスを学校で配ってやれというケース、これが一番理想的な形です。結論としてはもう第一の河合塾ルートですね、で行くんだったらステップ2でやるべき教材は物理のエッセンスというところになります。続いて学校でよく使う指定教材としては、もうやっぱりセミナー物理とかリードアルファとかリードライトノートとかね、多分学校でもらったんじゃないかなと、これをやっていくっていうのが学校指定教材で頑張るルートになります。こういうセミナーとかリードアルファ、いいところは何かっていうと問題数が多い、つまり網羅性が高いんですね。なんでどう聞かれても答えられるっていうのが、こういうリードアルファとかやってるメリットですので、悪いわけじゃないです。なんで、ぜひこれで頑張るんだったら頑張ってもらっても OK かなと思います。続いてステップ3いきましょう。ステップ3は標準問題レベルをマスターする。いわゆる大学入試の問題とかを使っていって、どんどんいろんな問題演習を重ねていきましょうというところになっていきます。まず第一の河合塾ルートでいうとこちら、読むの課税ですね。もうこれ一択じゃないですか。おそらく売ってる物理系の問題集教材の中で一番いいのはこの良問の課税だと思います。分かりやすい、丁寧で、問題の選び方も厳選されていて、回答解説も丁寧で分厚くてというところで、まあ良問の課税が多分売ってる教材の中で一番いい教材と言っていいんじゃないかなと思います。まあ強いて言うとデメリットないんじゃないですか。もう火の打ち所ないと思いますよ。なんで困ったら良問の課税をやるぐらいでもいいと思うんですよ。まあそれぐらい洗練された素晴らしい
しい教材になります。両方の課税をやっていただく段階で、ハワイ塾ルートとしてはもうほぼほぼ完成と、大体の大学はもうこれで受かるんでということになるかなと思いますね。僕の塾、篠原塾の講師で、この両門の課税だけ6週やって京大に受かったという人がいます。なんで、まあ、そういうこともあり得るぐらいの教材ですから、まあまあ、両門の課税を徹底してやるというのはいいんじゃないかなと思いますね。続いて、第2のルート、学校指定教材系で言うとこちら、重要問題集です。僕の生徒で言うと、重要問題集を使って阪大に現役で受かった生徒がいます。この生徒とかも、まあ、やっぱりこう、重要問題集だけを徹底してやり込みました。それでまあ、あとは阪大過去問だけっていう感じで、過去問もね、ほとんどやらなかったと思いますよ。まあ、重要問題集を徹底してやり込むことで、基礎応用に対する力をつけて、阪大レベルだったらもう、難なく点が取れるという状態に持っていくというのができますんで、学校指定教材、このセミナーとかをやった上で重要問題集っていう、まあ、ムーブっていうのは非常にいいんじゃないかなと思います。欠点、唯一一個だけ、これは何かというと、僕の指導経験上、セミナーをやって重要問題集やると、問題がダブってると感じることが多いというところですね。まあ正直問題数がすごく多いんですよ、セミナーとかリードアルファも。それでいろいろやっていくと、正直重要問題集やった時に知っとるわいと思うことがだいぶあるということで、ちょっともう正直篠原さんこれ重要問題集多少カットしていいですかって、 A 問題 B 問題ってあるんで A 問題全部やめていいですかみたいなことを聞いてくる生徒さんがたまにいらっしゃいます。才能があるタイプですね。そういう場合はもういいですよと、 B やっちゃっていいですよっていう風に言うんですが、まあ大体人口比で言うと1割ぐらいかな。物理選択の受験生から100人いて10人ぐらいがそういうことを言うタイプかなと思いますね。最後、漆原先生のルートなんですが、一応こちら、最強の99代かな、こちらを紹介させていただきますが、このステップ3というよりもこの後のステップ4にもちょっと片足突っ込んでるというか、そういう教材になるかなと思うので、まあ一応このステップ3でこの最強のやつを紹介させていただきますという形にしたいと思います。まあこれも非常にいいルートだとは思いますね。ラスト、ステップ4あります。ステップ4は応用問題対策をする。基本的にはもう河合塾だったらこちら名門の森ですね。名門の森やってもらったらバッチリかなと思いますね。学校指定教材と漆原先生に関してはあんまりね、これっていうのがないんですよ。まあ特に学校指定教材だとそんな応用問題集ないですしね。で、漆原先生は僕の知る限りだと、まあこれぞというのは僕はあんまり、知らないかなと思います。もし知ってたらコメントで教えてください。まあ基本的には4番目でやるとしたらもう河合塾の名門の森しか多分選択肢がないんじゃないかなと思いますね。まあそれぐらい河合塾のこの名門の森って非常によくできた教材なんですね。何がよくできてるかっていうと、物理でその実験こうやって解きますよねと、で解いていって解いていって、ここできないでしょあんたらっていうところがあるんですよ。でここできないでしょあんたらっていうところをきっちり教えてくれるんですよ。で実はこういう見方ができましたよねとか、これを別の見方で見るとこういう実験になりますよねみたいなことを結構ちゃんと書いてくれてて、これが本当に総合的な多角的な物理に関する見方が身につくというか、本質理解につながるというかね。なんでここがねすごいありがたくて、河合塾のこの名門の森までやるというのはやっぱり、ね、非常におすすめのルートになります。まあここまで話したところをまとめるとこんな感じになるかなと思いますが、おそらくこれが物理系の教材の選び方としておすすめの3本のルートになるんじゃないかなと思いますね。で、どれか一つを基本的には選ぶ感じになるかなと思います。まあもちろん物理基礎の先生と物理の先生が変わったとか、そういうことで途中で前後するとか、そういうことあるかもしれませんが、基本的にはどれかを選ぶというところになります。では受験戦略的にこの3本のルートのそれぞれのステップ、どの段階でどこまで終わらせるべきかというところですよね。理想で言うとまずステップ1、これは高1のうちに終わらせてほしいというところになります。やっぱりね、高1のうちにこれぐらい終わっとかんとちょっと辛いよというところがあるんで、学校で物理基礎やってないよっていう場合はぜひ自分で、自学自習で物理基礎はやることをお勧めしますね。もう物理行くんだったらね。まあ正直まだね、学校の方であまり習ってないしということであれば、まあまあまあせめて他の教科をやるなりなんなりしておかんとちょっと危ないかなと思います。大体高1の間物理基礎生物基礎やったりするみたいなことが多いと思うんで問題ないかなとは思うんですけどね。続いてステップ2なんですが、このステップ2に関しては基本的には高2のうちで終わらせることをお勧めします。すなわち多くの場合先取り学習がある程度必要になるんじゃないかなと思いますね。まあ一般的な高校ではこのステップ2と3ひっくるめて2年間でやるっていうことをやりがちなんですけど、あんまりうまくいってるところを見たことがないというか、やっぱり基本的には習ってるところに関しては高2のうちにステップ3まで行っておきたい、習ってないところに関してもステップ2までは終わらせるっていうのが、まあ、理想的な動きになります。具体的に言うと電磁気
という分野があるんですが、この電磁気、原子っていうところもあるんですけど、原子はあんまり出ません。なんでこれもちょっと捨ておいていいかなと思うんですけど、電磁気は出るんですよ。でこの電磁気に関して高3で初めて見ました、初めて習いました、へーはーおもろいなみたいな感じでやってると間に合わないですね。なぜかというと力学忘れちゃうからです。力学忘れちゃったり波動忘れる、熱忘れるっていうことがあって、あんまりよろしくないことが起きるんですよ。なので物理の勉強ちゃんとやりたいと思ってるんだったら、高2のうちにもう授業で習った力学とかそういうところはしっかり勉強しておくと、できればステップ3、重要問題集とかエッセンスとかレベルまでたどり着けておく、まあつまり受験戦いレベルですねぐらいにしておくと、でできたら高2のうちにステップ2は全部終わらせる。電磁気とか原子に関しても基本的な公式とか、まあ正直電磁気の最後の方、交流とかね、インダクタンスとかね、なんかそういうなんかようわからんところはまあまあちょっとわからんでいいですけど、それ以外のところはある程度も分かっといて、公式も覚えてるし、ある程度は勉強しましたよと、習った時にそれが初見ですという状態じゃないというふうにしておくというのがおすすめになります。それでやると何がいいかっていうと、ステップ4をやる時間が取れるんですね。つまり多くの受験生っていうのはまあステップ3止まりなんですよ。つまり半大止まりということですね。宮廷大には受かるかもしれないけど、それ以上は無理というような勉強しか基本できないんです。東大とか京大とか受ける人でもう落ちる人ってもう大体理科で落ちるんですよ。理系は、理科が間に合わなくて落ちるんですね。っていうのがもう分かってるんで、うちの塾で高1高2からやってくれるよっていうタイプの人は基本的には早く物理は終えてくれと、物理科学両方やれとまでは言わないから、早く全部終えてくれというのは言ってますね。これでやっていくと何かっていうと、高3の1年間やることが2つだけになります。1つが電磁気のステップ3レベルです。電磁気というよく出る単元でもまだあんまりちゃんと習ってないよっていうところ、ここのステップ3レベルが終わると、つまり重要問題集とか良問の壁とかこういったレベルのものがやりきれてちゃんとマスターできるという状態でステップ4をやる時間が取れます。すなわち名門の森とかこういう難しい問題集ですね、これをやってさらに物理の力がつきましたという状態で、まあ大体9月ですね、9月になってさあとは過去問だけ特集だけという状態になる。これがまあ理想的な動きです。続いてですね、勉強法どうすればいいのかということについて話していきたいと思います。物理に関して勉強法は基本的に数学と一緒です。こういう問題が来たらこうやって返す、こういう問題だったらこうやって解くっていうのをもう1対1、対応させて覚えていきましょうねというのが物理の勉強になっていきます。なので、基本的にはやっぱりその公式ですねがあるんで、これを覚えていく。公式を覚えたらこれに付随する解法ですね、こういう実験の時はこういう風に解くんですよという解法を覚えていく。でこれを問題演習していく中で自分のものにしていくと、忘れないようにしていくというのをまあやっていきましょうというところですね。物理に関してはざっくりそうですね、全く勉強してない状態から東大京大医学部医学科合格レベルっていう風に言うと、まあ、偏差値65以上とかそれぐらいになってくると750時間ぐらい勉強すればそれなりのセンスがある人だったら東大京大医学部医学科問題なく合格できる、そのステップ4の最後までたどり着けるんじゃないかなと思います。1週間あたり5時間で、その勉強を高1高2高3とやっていけば750時間ぐらいになると思うんですけど、なんかいけそうですよね。なんかいけるんちゃうか、なんとかなるんちゃうかと思うと思いますが、そんなもんです。平日1日1時間やっていくっていうことがもしできれば理想的な勉強ができると思いますし、基本的にはそうはならないと思うんですよ。高3の最後の方にギュッとやるってことが結構多いと思いますが、まあそれでも合計750時間ぐらい取れるようにしてもらったらまあ大丈夫じゃないですかねというところになります。後の方になればなるほど1問あたりが重いです。1問勉強して理解して自分のものに振るのに1時間かかるとか結構ザラですので、後ろの方でしっかり時間を取りたいんですよ。なので物理の勉強によって大事なのは早く英語数学を終わらせるということですね。英語数学をできるだけ早く終わらせるということによって、まあ物理の勉強時間長く取ることができるようになりますから、まあそういう勉強していくというのがいいんじゃないかなと思います。最後にですね、物理の勉強についてよく聞かれる質問について全部答えていきたいと思います。生物選択と物理選択どちらが有利ですか。これねよく聞かれるんですよ。もう結論、点取りやすいのは物理です。これはもう決まってまして、何かというと物理という教科は公式がありますと、でその公式に対する解法がありますというのがもう分かってればもうスーッと終わるんですよ。記号で基本的にやりますので、科学みたいに 0.00 何本みたいなその指数対数がめっちゃ出てきてうんぬんっていうのはないんですね。せいぜい波動でちょっとあるかなぐらいなので、基本的には細かい数字ごちゃごちゃやらなくていいですから楽なんですよ。楽なんですが、まあ才能がいると、才能センスがないやつが物理手出すと痛い目見る、全然点取れへんっていう風になる。これがまあ物理という教科ですね。一方で生物に関しては基本的にはもう暗記です。なんで覚えたら誰でも点は取れるようになります。ただ入試問題になると実験が出てきて、その実験の論証論述検証みたいなことをしないといけないんですね。もう一言で言うと絶対に満点は取れないんです。もうこれはこういう視点が実はありましたとか、この実験は実はこういう視点がありましたとかね、そんなん言われても知ったこっちゃないですよね。なので絶対に満点はまず取れない
んですよ、生物は。なんぼ勉強してもやっぱり、まあ京大とか東大で6割が限度じゃないですか。どんだけ勉強しても多分これが限界だと思いますね。それ以上はなかなかならない。でも物理に関しては勉強すれば、さっき言った750時間ちゃんとやれば、まあ結構進み終わるわけなんですね。まあ大体京大とかの問題だと7割ぐらいはいけます。そっから以上になるとやっぱりちょっとしんどかったりとか、あとはまあ時間制限厳しいんで解けるけどやめるっていうような感じになってくるんですけど、まあ7割ぐらいだったら結構やればいける。ある程度時間度外視していいんだったら8割とかも狙えると。人によっては満点とかも結構取りますね。僕の生徒でも満点取る、大問も1個丸々全部正解しましたっていう人はよくいますんで、物理の方が、ハイリスクハイリターンですね。なので特に理由がないんだったら物理選択の方が楽です。まあそれすなわち受験でも物理の方が有利だよということですね。続いて微分方程式とかまで勉強するべきですかに関して、これはですね、こと物理の勉強としてやる必要があるか、僕はないと思います。言うならばそのお受験ですね、お受験の中でもちろん通算を使って微分方程式とかを使って物理を理解できればより本質的な理解になりますよねと。これはいわゆるお受験ですね。お受験ということで言うと微分方程式云々で物理を理解せんでもまあええんちゃうかということです。もう受験勉強として普通に習う公式を使ってそれを振り回すというところで十分点取れますよというのが基本的なところなんで、もそれでいいんじゃないですかというのが一応僕の提案です。もちろんですね、学校の方で数学で物理ある程度やるじゃないですか。なんでそこで、あ、こういうことなんだなっていうのを勉強してみるとか、あるいはネットとかでね、いろんな人が微分方程式まで勉強しましたみたいなこと聞いて、先輩からそういうの言うの聞いて、あーじゃあやってみるかと思って勉強してみるとかね、やりだすとできますよ。理解は理解はできるんですけど、めっちゃしんどいっすよ。これはちょっとおすすめしづらいかなと思いますね。はっきり言って時間がないと思います。他の教科をやらないといけないから。なんでまあ暇なんだったらやってもいいんじゃないですかと。物理が好きなんだったらやってもいいかもしれないですけど、これはエーペックスやったりとかバロラントやったりとかするのと一緒です。もう趣味の段階、遊びの段階としてやるんだったらどうぞご自由にという感じかなと思います。なんで微分方程式のを使った物理の解法まで勉強して受験で刺さるか、あんまないんじゃないかなと思いますね。ラストですね、難問題の系統とその解き方どう思いますかに関して、これはですね、実はうちの塾では 2,3 年前まではよく指定教材にしてました。この難問題の系統とその解き方は非常に、難しい問題集として有名で、難関大を受ける人にも基本的にやってくださいというふうに指定してました。過去形です。なぜかというと、もう基本名門の森やってくれに変わったんですね。まあこれでも結果も出てるし、京大もバンバン受かってるし、もうええんちゃうかというふうに思ってます。非常にいい問題集なんですが、難しくて、正直科学やった方が安定して点が取れるんで、もう物理は答えわかんねえぞ、なんでこうなるのか誘導わかんねえみたいなことを言いながらやるぐらいだったら、もう科学で頑張れというふうに最近は変えてますね。はい、もうそれでいいんじゃないかなと思ってます。ということで物理の受験戦略完全版でした。世の中で言われている物理の受験戦略の中で多分トップクラスに万能というか、誰でも効果が出る、そして実際結果が出ている、偏差値も97とか取っている、そういう勉強法だし、かつ才能がある程度なくても漆原先生のルートだったらまあまあにはなりますよねとか、才能あるんだったらもう河合塾の方でだんだんやっちゃってくださいとかっていうことで、誰でもある程度通用するし汎用的で、いろんな人において効果的じゃないかなと思う勉強法を紹介させていただきました。動画の冒頭でも紹介しましたが、僕の方ではこんな感じでいろんな参考書を、まあ僕自身やってますし研究してるんで分かってるんですよ、どういう教材がどういう特性があるかっていうので。そういうことが分かってるからこそ、まあこんな感じで年間の受験戦略っていうのを作って、一人一人もうその志望大学だったらこういう教材やってくださいとか全部決めて、でそれで、合格実績を出すという篠原塾という塾をやっています。興味があればこの LINE の QR コードを読み取ってください。そしたら無料電話相談という形で電話相談したりとか、まああるいは体験授業やったりとかやってるんで、興味あったら申し込んでくれたらなと思います。ということで今回のはこれで以上です。ご視聴お疲れ様でした。